はい、今日は木造のね、隠蔽配管していきたいと思います。穴はもう開けました。この寸法でね、冷媒管、2部4部の配管を曲げていきたいと思います。まずはね、4部の被覆を剥がしたところに、寸法当たったね、長さでマジックで印していきながらベンダーでね、曲げていきます。ハンドルベンダーでね、簡単に曲げれますんで、寸法間違えないようにね、マジックしながらベンダーで曲げていくと。こんな感じ。そしたら本材をね、戻しながら、いいね。戻して、そして隠蔽配管収めていきます。よし。